こんにちは、平塚 YEG ニュースの時間です。この度平塚 YEG ではビジネスお見合い大作戦を行います。今回は平塚 YEG での心構え編をご紹介いたします。仕事の話をしてガツガツしていると思われたら嫌だと思っているあなたへ、節度を持った話法は必要ですが、気を使いすぎてお仕事の話をできないのはもったいないです。青年経済人の集まりですので、ぜひお仕事の話でもコミュニケーションをとっていきましょう。仲の良い人同士は仕事もつながってるみたいだけど、入ったばかりで仕事の話をする勇気がないあなたへ、委員会など近くの会員から徐々に声をかけてみましょう。入会が浅い人は自分からなかなか話しかけられません。先輩からも積極的に声をかけていただけると助かります。また提案してくれれば発注したいのに、あの人は何も言ってくれないと思っているあなたもいるかもしれません。 YEG は青年経済人の集まりです。積極的にアプローチしていきましょう。また発注する側も会員の業種をよく理解し、会員同士でのビジネスが活性化するように心掛けていきましょう。自社をどのように磨き上げればよいかわからないあなたへ、 YEG は様々な業種の方がいます。誰かがビジネスのヒントを持っているかもしれません。積極的に関係を活用していきましょう。令和5年10月17日10月定例会にて、平塚 YEG ビジネスお見合い大作戦を行います。皆様のお仕事につながるイベントとなりますので、ぜひご参加ください。